はい、こんにちは、シードポットの小島です。このところだいぶね、朝夕涼しくなって、やっと過ごしやすくなったという季節になりました。そろそろですね、洋蘭栽培にとってはこの秋口ですね、そろそろ気温がこう下がってきて、いろいろ株のチェックをして、必要な場合にはまあ植え替えをしたりですね、何か手を加えるというような時期になってまいりました。真夏はですね、特に今年は本当に暑かったので、私も草も取らないですし、水と肥料をあげるぐらいでですね、ほとんど手をかけておりませんでした。あんまり無理せず栽培するというのも大事なことだと思います。そうなるとですね、この秋少し涼しくなって体も楽になってきましたので、そろそろ株をよく見てですね、これから開花に向けて少し手入れをしてみたいなと思いますので、園芸好きな方も洋蘭好きな方も最後までぜひご覧いただきたいなと思います。はい、それではですね、この秋のですね、胡蝶蘭の状態ちょっと見てみましょう。こちらにご用意してあるのが実は状態のいい株ですね。例えばこちら、ちょっと葉っぱは小さくはなっておりますけども、今年1枚2枚、そしてこの3枚目が伸びてますね。でこちらもバークウェイなんですが、同じく1枚2枚伸びて、中から小さいのがまだ動いてます。でこの大きな株、こちらもですね、今年1枚2枚、そして3枚目が出てます。胡蝶蘭の場合、少し暖かいところに置く場合にはですね、今9月ですけれども、10月の半ば頃まで肥料をあげていただきたいなと思います。液体の肥料でいいので、まだこうやって成長ね、しているようなものに関しては、水も十分あげていただき、液肥もですね、あげていただきたいなと思います。もうあと1ヶ月ほどするとですね、実は花芽がそろそろ見えてくる株もございます。ちょっとこれをね、見ていただくと、ここに何かポツンと見えますよね。これ反対側、こちらもですね、ここにね、葉っぱの間にこう見えます。このようにですね、葉っぱに対して横にこう出てくるもの、これ基本的に根っこなんですね。花芽というのはまだ動いてないんですけれども、この葉っぱと葉っぱの間、この脇から出てきます。まだ花芽が出てくる時期ではありませんので、もうあと1ヶ月ほどするとですね、待望の花芽が出てきますので、時々覗いてあげていただきたいなと思います。でこちらの株はですね、実は寄せ植えのまま今年ですね、植え替えをしなかった株です。そろそろ水置きも少し悪くなってきていて、植え替えが必要な雰囲気なんですけれども、この株の状態を見ますとね、これも今年こうね、新しいものがこのようによく育ってます。非常に勢いもあって元気ですよね。この場合にはですね、来年の春までこのままにして、そうするとですね、この秋にこの元からですね、おそらくこれも花が上がってくると思います。ですから来年花が終わったらですね、この株でしたら植え替えをしていただくということになります。さて次はですね、今度はあまりよろしくない株ですね。さあここにちょっと怪しい3つをお持ちしました。まずこちら、これはですね、もう植え替えを 2,3 年してない株ですね。もうこうやって立ち上がってます。実際胡蝶蘭の寄せ植えの場合はですね、こういうビニールの鉢に入ってで、そのまま鉢ごと入ってるケースが多いんですね。この場合には年数が経つとこういう風に立ち上がってます。株を見ますとね、非常に元気でよく育ってるんですけども、少しこれね、中触りますとね、根っこがね、傷んでるんですね。だいぶ柔らかくなる。この場合はですね、この秋ですね、10月の半ば頃までに植え替えをします。でこの葉っぱの下、この辺ですね、この辺まで水苔で植えて、株をしっかり支えて作り直すということをします。でもう一つこちら、これはバークなんですけども、ポイントはですね、これ触るとですね、これグラグラしますよね。だいぶこの下の葉っぱも傷んで、ちょっと葉っぱが少ないですよね。この場合もですね、秋の時期こうやって根がグラグラしてるものは、こちらもここまでですね、コンポスト、植え込み材料を入れてしっかりと固定をしてあげるということが大事になってきます。でこちら、これがですね、前回日焼けをしたということでご紹介した株なんですけども、この株だいぶねこう傷んでたんですけど、かろうじて真ん中が今成長してます。これですね、これは回復できます。で、こちら、焼けた葉っぱ、もう芯も実はね、やられてしまいました。これね、中にダメです。ところが、芯がやられると、ここにですね、子供が出てくるんですね。これはまあ絶対出るってわけではないんですけれども、芯が止まってしまうと、こうやって胡蝶蘭の場合はですね、脇芽が出るということがあります。そしてこちらのもう一つ、これもですね、
もうだいぶやられたんですけども、今のところかろうじてこれも芯が少し残ってますので、どうにか生き残れる可能性があります。ですからこういうもの、そしてこちらのこの3つ、これはですね、この秋春に次いでですね、この秋のお彼岸前後というのは植え替えの適期でもありますので、植え替えをしていただくということになります。はい、こちら立ち上がった株ですね。これをちょっと今日一つ植え替えをしてみましょう。まずですね、この古い茎を切ってですね、このビニールポットから抜きますけども、こういうふうに触るとですね、徐々に取れてきます。でこの中見てください。これね、みんな根っこだったんですけども、みんなこの筋張ってしまって、すごいですね。みんなこれ根が腐ってます。これはですね、まあこういう風に開いてですね、下からこう開いて、もう根が悪いとですね、こうやって全部取れてしまいます。まあピンセットとかですね、割り箸のようなものでこういう風に古い水苔と根っこをですね、取り除きます。ちょっとね、こういうふうに腐ってると少しカビっぽいね、匂いがしてまいります。はいね、でこんな感じで水苔を落としました。古い水苔を落としてですね、ここでこういうですね、筋張った根っこ、腐った根をですね、こう切っていきます。ね、結構古い根はこのように傷んでます。まあ、大体こう触るとですね、ふっとこういうふうに取れちゃうものはもう腐ってますね。触ると大体わかると思いますので、はい、だいぶすっきりしたというかね、寂しくなっちゃいましたけども、ここの特に上の方のですね、この白っぽい硬い根っこ、こういう硬い根っこがですね、これから役に立ってくると。この辺なんかもみんなダメでしたね。で触ると生きてる根というのは、こういうふうに硬くなってます。それだけを残して、胡蝶蘭見ていただくとですね、真ん中に芯のようなものがあるんですね。これでだんだん上に立ち上がってくるということで、で下の方の根はほとんど悪くなってますので、この芯もですね、少し短くします。この辺から切っちゃいましょうかね。はい、だいぶさっぱりしちゃいました。で、これを一度鉢の中に入れてですね、まあこんなもんでしょうか。もう根が収まる程度。まあ、もちろんこれでも収まるんですけども、あまり大きい鉢に植えると粘りが良くないので、こんな大きな鉢にね、ドーンと、まあ、植えたくなるんですけれども、これだけ根が少ないとですね、やはりこういう大きなのに植えると粘りが悪くなりますので、まあ、とにかく根が収まる程度、これぐらいの鉢に植えます。で少し下にね、ちょっと水はけを良くするものを入れて、自分戻した水をですね、これを根の間に少しずつこうね、入れて、塊を作ってこの中に入れます。この時真ん中ですね、真ん中に植えていただく。で、あとは柔らかいところを少しこう、へりから中心に向けて指をね、押してそこにこう、詰める。こちらもこの辺をこう指入れて中心に寄せて詰める。で、あと柔らかいところもこうやって中心に向けて少しずつ水苔の塊をこうね、挟んでいく感じですね。そうすることで、水苔の弾力で株を挟んで、もうこの段階でね、もう
落ちませんし、株元がグラグラしないと。最後中央高く襟をこういうふうに下げていく。で、硬さも均等に、この高さですね、高さも中々で襟を下げていただくというように、こんな形で仕上がりになります。ちょっと鉢が小さいと感じられる方もいらっしゃると思うんですけれども、これは今は根があまり良くありませんでしたので、こういう根に合わせて小さい鉢に植えるということがポイントになります。はい、いかがだったでしょうか。この秋ですね、いろいろ株をチェックしていただいて、必要なものはこういうふうに植え替えていただく。そしてこういうですね、根っことか花芽がこれから出てきて来るケースがありますので、特にナメクジの好物なんですね、花芽とかこの新しい芽の先というのは。だからそういうのを防ぐためにナメクジのね、こういう薬をまいていただいたりしていただく必要が出てくると思います。またこのようにですね、植え替えないもの、これとかこれはね、まだ今年の秋植え替えないんですけれども、このようにですね、植え替えないものに関しては10月の半ばぐらいまで液肥をやっていただいて、今伸びているですね、この新しい葉っぱ、これをもう少し大きく十分に育てることでよりよく花が咲いてくれると思いますので、ぜひこの秋ですね、株をよく見て管理をしていただきたいなと思います。最後までご視聴ありがとうございます。よろしければ高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。